多忙の中、今回もご出席いただきましてありがとうございます。この100回の間にですね、法案計画の変更291回、パイロットした非常に1回あたり3件弱の審議いただいてきました。そのおかげで法案各国の手が進んでおります。大変ありがとうございます。また、本日のご報告としてですね、2つあります。1つは審議事項として2つあります。1つは内港フェリー養老のですね、拠点となる大阪港の一部変更についてご審議いただければと思っておりますし、2つ目は、特定港湾施設整備事業基本計画、我々記載事業と言っておりますけれども、公共事業の予算とですね、並んで非常にとても大切な事業についてご審議いただければと思っております。また先般取りまとめました港湾ロジスティクス、他についてもですね、ご報告できればと思っております。本日もどうぞよろしくお願いいたします。